発売から10ヶ月経ってようやく開けることができます。せーので、おお、ステージが飛んでっちゃった。皆さんこんにちは、ジェイソン・レグブルでヒロイだ。はい、今回紹介するレゴはこちら。はい、こちらレゴスーパーマリオワンワンの突撃チャレンジです。はい、今回の動画ではこちらを組み立ててレビューします。はい、今回はこちらを組み立てます。ちなみにこちらは今年の1月に発売されたレゴスーパーマリオです。発売から10ヶ月経ってようやく開けることができます。今回のステージは毒沼ステージとなってます。付属するキャラクターはワンワンとイバラムシです。で、僕の家には同じ毒沼ステージのハナちゃんとフリフリアクションチャレンジ、こちらもありますので、こちらも近いうちに組み立てたいと思います。箱の後ろはこんな感じです。では開けましょう。うわ、もう開けていきなり説明書がぐちゃぐちゃになってます。まあ、とりあえずレゴが大丈夫だったら、まあいいです。はい、箱の中にはパーツが入った袋が3つと説明書が1冊です。レゴマリオの組み立て説明書は専用アプリに入ってます。なんかキャラクターパック2が懐かしいな。前回のキャラクターパック3で散々な目にあったので、キャラクターパック4はキャラクターパック2みたいに15個以内でコンプリートしたいです。はい、それではレゴスーパーマリオワンワンの突撃チャレンジを組み立てます。完成！レゴスーパーマリオワンワンの突撃チャレンジです。おお、今回のレゴスーパーマリオのステージもすごくよくできてます。ただ僕的にやっぱ小さいですね。はい。ワンワンの突撃チャレンジ自体が2000円以下で買ったんで、まあこれぐらいかなって思いました。で、今回付属するキャラクターも実際のゲームに近いように作られていて本当にすごいです。はい、近くで全体を見るとこんな感じです。今回は毒沼ステージとなっていて、ステージの雰囲気がすごい出てます。今回僕はこの木の葉っぱパーツを初めて見ました。こうやって昔のレゴにあったようななかったような、これはどうだろう。では今回付属するキャラクターとアイテムブロックについて説明します。はい、まずは商品名の名前にあるワンワンです。鎖パーツが邪魔なんで一回外しておきます。全体はこのようになってます。いや、ワンワンの完成度めちゃくちゃ高いです。で、こちらのワンワンは口がこのように動きます。で、顎にはカラーコードがついてます。一回鎖を取り付けます。はい、こちらがワンワンの鎖です。マリオに出てくるワンワンの鎖パーツもこんな感じだったので再現度がすごい高いです。で、鎖パーツはこのようにうねうねと動きます。実際のマリオもマリオが近づいてきたらこんな感じで襲いかかってきます。こういうとこ再現してるのほんとすごいですね。あ、そういえば僕の中でワンワンと言ったらマリオパーティー7の砂漠のステージですね。あれすっごい楽しかった。あれの赤いワンワンがめちゃくちゃ強いですよね。はい、そしてこちらがイバラムシです。全体はこのようになってます。
これね、イバラムシのこの緑色のパーツがめちゃくちゃ動くんですよね。イバラムシってこういう感じで動いていくのがすごい印象に残ってます。ちなみにこちらのイバラムシは自立ができません。自立させようとするとこんな感じになっちゃいます。なのでイバラムシは基本的にこの台座で固定します。はい、こんな感じです。はい、そして最後はこちらのコインブロックです。全体はこんな感じです。コインブロックもちゃんと再現されてるのが本当にすごいです。ではこちらのワンワンの突撃チャレンジのギミックについて説明します。まずイバラムシを倒して、その後この台座を押してワンワンを飛ばして、ワンワンの後ろにあるコインブロックを踏んでコインをたくさんゲットするステージとなってます。じゃあまずはレゴマリオなしで一回遊んでみます。あれこのワンワン結構力ないとこんな感じになっちゃいますね。じゃあちょっと力を入れてやってみます。せーので、あれこれ結構難しいぞ。じゃあ、重くそやります。せーので。おー、これ結構面白い。こんな感じで吹っ飛ぶんだ。吹っ飛んだワンワンの後ろにコインブロックがあります。ちなみにギミック的にどうなってるのかというと、まあ、ざっくり言えばシーソーみたいな感じですね。はい、ではレゴマリオとレゴルイージで実際に遊んでみます。ではまずはレゴマリオを使います。なんかいつものキャラと違って結構弾力があります。ではワンワンを倒します。せーので、おー、一発で決まった。よっしゃ。でここのコインを取ります。一定数取ったらもうならないんですね。なるほど。では次はレゴルイージを使います。せーので、おー、ステージが飛んでっちゃった。で、コインを取ります。では、最後にワンワンの音声確認いきます。では、マリオからいきます。おー、ワンワンの鳴き声だ。うわ、すごい。もう一回鳴らそう。あ、鳴き声は一種類です。続いて、ルイージいきます。ルイージも鳴き声は一種類です。はい、レゴスーパーマリオワンワンの突撃チャレンジはこんな感じです。はい、ということで、レゴスーパーマリオワンワンの突撃チャレンジを組み立ててレビューしていました。今回のこちらのセットもすごく完成度が高くてとても良かったです。まず今回は毒沼ステージとなっていて、こちらのイバラムシとワンワンの完成度がすごく高かったです。で、こちらのメインギミックのワンワンをシーソーの力で飛ばすというギミックもすごく面白かったです。で、こちらのシーソーは力を入れすぎると後ろの木が吹っ飛んでいきます。なので力加減には気をつけてください。はい、以上ひらげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんなら、イエーイ。